奴隷の気分我々は皆稲の奴隷である今日からチェーン助走開始ですチェーン助走とは、これを引っ張って田んぼの中歩いて助走します。よいしょ。で、注意点はまず小股で歩く。大股やとふらつくので小股で歩いてください。で、苗を踏まないことと、あとアジェが隣の田んぼの人と共有なので、なるべく潰したくない。なのでアジェに上がるときはこの際を踏むんじゃなくて、ちゃんと上を踏んでください。はい、そんなとこかなです。やってみましょうかおいしょ。じゃあさっきのレフトちょっと若干下げて、こうやね。で、田植えの時に真ん中の辺はこう植わってます。でも外側がこう植わってたりこう植わってたりするので、そこは足で苗を踏まないように気をつけながら歩いてください。ここっすね。おー。で、線はまっすぐまっすぐで、来たら手を離してこっちに引っ張る。じゃあチェーン助走は田植えしてから1ヶ月。1ヶ月ぐらいかなの間に、一応マニュアルではなんか3日から4日なんかで入るって書いてるけど、それはこのチェーンを徐々に増やしていくパターンの時はね、どんどん負荷を、苗が大きくなるにつれて負荷も大きくしてくれる。だけど私はこれ以上大きくするとちょっと他の作業に支障をきたしそうやから、負荷をあんま増やさない代わりに中2日で入ってる。回数を多くする代わりに、体への負担を少なくしてる。殺せ小股大股にするとよろめくで。そう焦らんでいいからね奴隷の気分我々は皆稲の奴隷である神の奴隷とか言わんときや。稲の奴隷や。神も稲の奴隷やおー、いいやんうまいいいよこらせ。いいね
ゃい粉木とかが抜けてる。ほらいっぱい。この辺もいっぱい雑草スプラウトが抜けます。これちょっと多いね、水が。でもこれあえてチェーン除草するのに草を流したいから、浮き上がらしたさっきのスプラウトたちを流したいからちょっと多めにしてるのと、水が少ないとこれがねうまく走らへんねん。だから水をあえて多めにしてます。でこれが終わった後水をちょっと引くねんか。そしたらもうちょっと苗が水面から出るから、もうちょっと呼吸しやすい。チェーン除草のいいところはこれをすると濁るねん。でこうすることで日光を直接草に当てるのを妨げれるので、これも除草効果がある。ああ、ほんまや、濁ってる。そう。ほんまはね、水を流さんでいけるようになったらもっと濁ってる期間が長くなるからいいんやけど、ちょっとこれまだ植えて1週間経ってないから、最初のうちはちょっと水流さないとアップアップしてる苗がアップアップしてるから早くチェーン除草終わらせて呼吸させてあげたいんやけど。よっしゃ、行ってきます。いってらっしゃい。行ってきます。目標を定めて。歩きをします。もうちょい左。左向いとってもええかもしれない。うん、右向きじゃなくて左向き。うんうん。さあ頑張れ。それでもうちょい右やな。いや。長靴が横歩きやと脱げるよね。あ、そうか、2人来た。見て。脱げる。よっしゃ、次行きますか。だんだん短くなってきたからさ。やった。よし。次ここで。縦と横に入ることによってこっち側とこっち側と除草することができます。水草と一緒で、苗に絡みついて重くなってで苗が起き上がってこれんくなるのやんか、この毛があんまり遅れ出すとちょっとチェーン除草が入っていきにくい。
け。ガーッと引っ張られるんで、これで。オッケー。これが山になるかならんかな。いい感じで今は。